皆さん、こんにちは。ニクです。こんにちは、大輔です。今回のテーマは、はい。どうやって利益を伸ばした方がいいなるほど。について話したいと思います。はい。そうはい。ですね。ぜひよろしくお願いします。チャートを見ましょうか。はい。そうよく生徒さんのトレードを見ると、はい。エントリーポイントは良かった。うーん。でも、はい。あまり自信がないから、はい。早くすぐに利益確定します。なるほど。利益を取りたいと、利食いしたいということになるんですね。負けたくないの気持うん。ちよくて、少し利益が出ると、うん。手締します。なるほど。例えば、たまに生徒さん、ここで買います。はい。でも、ここで利益確定します。なるほど。うーん。例えば、この時は5ピップス稼げたはいはいはい。ですね。5ピップスははい。悪くないですね。うん。多分最初の損切りは5ピップス。うん。ね。TP は take profit、利益うん。確定5、なるほど。損切りは5。ではい。も5対5は5対5、リスクウォはい。ード、リスクウォードはい。1。1ですもんね。もしリスクウォード1はい。稼ぐのためにはい。勝率はい。50%以上がうん。必要です。そうですね。ね。でも、もはい。し利益のバスようになると、例えば10対5、はい。50%の勝率が必要ありません。うん、そうですね。ね、リスクリワード2対1ですもんね。もし、例えば、リスクウォードはい。2対1、はい。そうですね。2対1だったら、どのぐらいどれが、勝率が必要か。どれぐらい必要ですかね。33%だけ必要です。おー、なるほど。3回に1回勝てばいいってことですね。そうですね。高い勝率が必要ない。うーん。そう、いつも私トライしたら、せめて2対1のリスクウォードを設定します。なるほど。たまにもう少し早くリーグを確定して、例えばはい。10ピップス稼げるじゃなくて5ピップス稼げるしょううん、うん、がない。でもうん。よく私、トレーリングストップ使います。はい。おー、トレーリンはい。グストップの意味は、例えばもしここに買って、はい。損切りここ、はい。トレードプラスになると、うん。この損切りはい。上がります。これはなるほど。ついていくっていう意味ですね。ひどい。トレーディング。例えばここは損切り、うん、う SL、ん、うん。ここで買います。マーカーがあはい。ると、損切りも上がります。うーん、なるほど。ついていくというです最初ね。の損切りの設定5 pips、うん。最初のターゲット10、はい。多分、もし私10回やると、多分平均の利益は多分8、う平均のーん。損切り多分4とか。うーん。でもまだ2対1うん、うん。のリそうですね。スクをうん。設定します。なるほど。徹底はい。するってことですね、そこ。はい。それは最初のポイント。トレードしたはい。ら2対1のリスクを考えた方がいい。はい。と、利益のバスのために、最近のサポートビジネスを考えた方がいい。はい。もし、ここで買って、レジスタンスはここです。はい。この辺うん、ですね。そう。もし買ったら、レジスタンスまで我慢した方がいいと思いうん。うん。見て、レジスタンスタッチしたらちょっと横ばいになって、うん。うん。最初のターゲットはレジスタンス設定した方がいいはい。ですね。逆にもし売る、はい。今は上昇トレンドだから、もう売りのチャンスまでない。例えば、はい。過去トレンドの時、例えば、ここで売り。売り、はい。そうですね。最初のサポートはここ。ああ、なるほど。せめてここまで待った方がいいでうす。ーん。そこまでもし待つというこ強い意見であとですね。れば、ぜひサポート域に設定して、はい。もっと利益の場所。
なるほど。もしここで売ると、はい。例えばこの高値以はい。上設定はい。して、はい。マーケット下がると、トレーディングストップ使いましょう。うーん。ここでリーグかけては意味がありません。なるほど。まだ移動平均線下向き、まだうん。サポートタッチしてない、うん。我慢しなきゃ。うん。ね、例えば、ここで売る。うん。サポートはうん。ここでリーグ確定しましょうか。うん。ですね。よく生徒さんは、もう上がると下がるだけ考えてる。はい。でも、上がると下がるより、どこまで下がるか、どこまで上がるかのうん。方が重要と思っていなるほど。ます。下がるか、どこまで上がる基本ルーかですね。ルは、もし売ると、ターゲはサポート。はい。もし必要域なれば、サポート域に設定しましょう。はい。もし買ったら、例えば、ここで買い、移動平均線、ギャップ大きい。うん。レジスタンスは移動平均線。はい。移動平均線でリグを確定しまうーしょん。う。ですね。そはい。このポイント。よく、個人トレーダーは、負けたくないから我慢はい。できない。はい。でもし我慢できない、トレーディングの間に、もうネットサーフィンやった方がいいとか、他のことやった方がいい。もしああ、なるほど。はい。ずっとマーケット見ると、はい。ストレス高くなる。気うーにする。ん。はい。そうですね。ね、私たちはマーケットをコントロールできないから、はい。私たちは自分の行動だけコントロールできる。うーん。ですね。いつエントリーします。いつ決済します。はい。それだけコントロールできます。そうですね。でももしマーケット見ると、ちょっとマーケットをコントロールできると思ってます。もう上がって上がって上がってうん。下がらないように。でも、もしマーケット見すぎると、もう疲れたら、自分のルールを守れないうん。ですね。私の場合は、例えばもし、ここで買ったら、損切りここ、はい。またはこの高値はい。うをん。見て、15分以上かかります。20分かそうかったことは、ですね。はい。これ5分足ですからね。ね、1、5分2、足だ3、から、よ4。く生徒さんのトレードを見ると、もし2分以内、10ピップス稼げない、もうリコイ2分。確定します。ああ、そういうことですね。ね、でも、もっと長いポジションを持ちましょはい。う。もちろん、短期トレードは魅力的、いっぱいトレードうん。できる。でも、うん。もし利益伸ばせない、本当にトレードは大変になる。う例えば、ん。ここで買えば、見て。よく生徒さん、ここで利益を確定します。おもう少し我お、慢、そうですね。せもったいないでめて、すね。次のレジスタンスまで待ちましょうか。ね、もし我慢できない、もう、ポジションエントリーして、はい。別の部屋に行った方がいいです。別の部屋に行く。なるほね、ど。見ないように、わざと、ポジションエントリーしました。うん。は利益伸ばし、あまり上手じゃないから、別の部屋行くうと、10分、ん。15分戻ると、自分の大きなターゲット立ちたら、もうやっぱり私、利益伸ばすはい。ようになると思ってれば、うこれかん。らもっと上手くなる。うん。うん。ね、でもよくここに買って、ここに決済して、またマーケット上がると、ようん。く生徒さんも、かつく、ここで買えば、ここで損切りになります。ですね。でももっと冷静に、ここで買って、もしここでリグル確定したら、またマーケットからしょうがない。はい。結構稼げた。はい。そうででも、すね。パニックしない。待って待って待って、またチャンスが来る。見て。はい。例えば、移動平均すると、ここは買いのチャンスがあります。はい。ですね。ここは移動平均線の上向きだから、ここで買ったら、またレジスタンス、リグル確定しましょう。移動平均すると、まうん。た買って、ここでリグル確定。もしできれば、もっとはい。利益伸ばした方がいい。でうん。も、せめて、次のレジスタンスまで待ちましょう。もうし買ったら。ん。もし売ると、次のサポートまで待ちましょうか。うん。うん。ですね。それは今日のレッスン。
なるほど。もっと利益伸ばしましょう。はい。そうですね。生徒さんは難しいと思ってる。でも、負けたくないの気分強いすぎて、でもし2対1のリスクを使ったら、40% の勝率は十分です。十分ですよね。10回トライしたら、6回負けてもいい。ね、全然問題ない。よく私、生徒さんとライブトライしたら、最初の2回、3回トライは失敗します。マイナス3、マイナス4、マイナス3。でも最近のボラティリティは、特に最近のボラティリティ特に高いから、最後のトライは15ピップス稼げると、パスになります。ね、短期トライでも今は20ピップス、25ピップス、30ピップス以上の利益取るのチャンスがあります。はい。これは今週の皆さんの勉強のポイント。もっと利益伸ばしましょう。もし一回利益よく伸ばすようになると、もう自信が出て、もっとトライうまくなるし、あまりマーケットを見ない方がいいです。ずっと見ると、なんかやりたい。プレッシャーが高くなります。はい。皆さんぜひ、このアドバイスを使ってみてください。とまた今度のビデオで会いましょう。